はいはい。超過報告ね。一応しますね。今日ね、26日の月曜日。天気ね、晴れて。心配してたね、濁りが解消されて、落ち葉もなくなってね。今日はまともに釣りができました。けどね、ちょっとね、超過悪かってね。3匹だけやね、孫ちゃん。3匹だけ。20センチぐらいかな、これでね。まあ、寂しい超過やけど、なんとかね、お魚さん連れてくれた。ちゅうことでね。まあ、やれやれかな。こんな感じ。あ、元気やな。だいぶね、疲れました。今からね、片付けして、車の中ね、片付けて、ルアーもやったしね、帰りますね。ということで、またね。